私の名はクズカノ、それにつけても金の発作よ。はい、どうも、即席 VTuber の吉野川クズハです。やっほ。今回は VTuber としてのコンテンツをまとめるには、うってつけのブログをワードプレスというものを使って一から作っていきます。Twitter やノートがあるじゃないかと、そう思ったそこのあなた。なんとワードプレスで作ったブログには広告収入を得られるチャンスがあるのですよ。ああ、それにつけても金の発作よ。ということで今日もやっていきましょう。超簡単、ワードプレスでブログを作ろう。本日はこのような流れで進めていきます。レンタルサーバーを選ぼう。ドメインを借りよう。ワードプレスをインストールしよう。ワードプレスの初期設定をしよう。ワードプレスのトラブル事例という構成です。早速やっていきましょう。レンタルサーバーを選ぼう。まず業者はバリュードメインを選びました。次のレンタルサーバーを使うための選択です。サーバーはエクセリアを選びました。このサーバーの紹介を人から受けたのは確か2018年頃だったと思います。当時から広告付きで無料、または広告なしでも格安でワードプレスが使えるレンタルサーバーとして知られていたようです。今話した通り、エクセリアのメリットは無料でワードプレスを設置できること、有料プランがズバ抜けて安いこと、物足りなくなったら上位プランもあることです。一方でデメリットもあります。無料だと転送量が1日1ギガバイトのみなんです。大人気ブログになったら一瞬で落ちそうです。大人気ブログになってみたいな。あと有料でもやや重たいのがたまに傷です。今の話をまとめてあるのがこちらです。公式サイトのサービス案内ですね。年間契約時の値段ながらこのスペックで税込みで月210円というのはなかなか見つかりませんでした。初心者が始めやすく、上級者になっても使い続けられる、そんなレンタルサーバーなのだと思います。まあ重さに耐えられなくなったらその時はお引っ越しもできるのがワードプレスのいいところでもあります。ということで早速アカウントを作りましょう。バリュードメインにユーザー登録した後、ログイン後の初期画面でサーバー項目からエクセリアを選びます。そこから新規アカウントを作成を選択します。すると個人情報の入力画面が開くので順々にやっていきましょう。アカウントを作成した後はこんな画面が表示されます。サーバーの設定をしたり有料プランを購入する画面です。エクセリアには有料プランのお試しができます。せっかくなのでやってみますね。有料プランはエクセリアプラスという名前です。これを購入することで広告が外せるほか、1日の転送量などがぐっと上がります。お試しはタダなのでやってみるといいでしょう。ただ注意が必要なのが、ここに表示されるお試し期間の締め切りが誤っていることです。実際より長く表示されることがあるようで、10日間と覚えておきましょう。ドメインを借りよう。サーバーを家と例えるならば、ドメインは住所のようなものです。覚えやすい住所の方が人が来やすいですし、サーバーを引っ越しても URL を変えなくて済むメリットもあります。サーバー費用より安く維持できますので、私はこれを機会に取得しました。ドメインからドメイン登録を選んで購入画面に移行しましょう。これが購入画面です。取得したいオリジナルの URL を入力すると、下に取得できるドメインが表示されます。.com や .go.jp など誰でも知っているドメインがいいですね。なお、セールで格安のドメインがあったり、エクセリアでは無料でついてくるものもありますが、大抵は更新料がとても高いです。一方で、.com は更新料も1500円くらい、なので一番おすすめです。この時はセールだったようで、お目当てのドメインが968円で買えました。それにつけても.com。これから作っていくのが楽しみです。ドメインを購入したら更新設定もしておきましょう。ホームページを続けられるかどうか不安なら、最初の1年は自動更新しないで良いでしょう。更新時期になったらメールでお知らせが来るのでチェックしましょうね。ドメインの名義は代理公開にしましょう。これである程度の匿名性が担保されます。さあ、ここから購入したドメインをホームページに反映していきます。ドメインから設定操作を選びましょう。切り替わった画面から DNSURL を選択します。画面下の自動 DNS 設定から契約したエクセリアのアドレスを選ぶと、必要な情報が自動で入力されます。
続けてエクセリアの管理画面からウェブを選択しましょう。ここには決まった入力方法があります。まずメインにはブランクと入力します。サブ1に取得したドメインを入力、サブ2に www. 付きのドメインを入力、転送 URL に www. なしのドメインを入力、サブ2の nodir にチェックを入れます。ついでにメールアドレスを取得します。今後必要になると思いますので、 POP Web 受信のみのメールアドレスと転送のみのアドレスを作っておきます。前者は個人にメールを送る場合に、後者は問い合わせ窓口に使います。ドメインの最後の設定としてコントロールパネルに行きましょう。切り替わった画面からドメイン設定を選び、ドメイン設定の新規作成を選びます。購入したドメインを入力した後、Pay Tradeのチェックを行うをチェックします。このチェックはちゃんとうまくいっているかの確認のような感じですね。ドメインを新規作成するを押せば、ドメイン設定はこれで完了です。 WordPress をインストールしよう。 Excelia のコントロールパネルから再開します。 WordPress をインストールするにあたって、まずはデータベースを作成します。データベース項目から MySQL を選び、データベースの新規作成を押しましょう。データベースの新規作成画面では名前とパスワードを決めましょう。これは WordPress をインストールした後の設定で必要になる項目です。次にサイト設定項目から設定したドメインを選択します。ここでサイトの設定の変更を選びます。WordPress における PHP の設定に覚えがあるなら、好きなバージョンを選びましょう。私は PHP 8.0 にしました。それが誤りのもとでした。初めての方は、とりあえず PHP 7.0 にしましょう。あと、A レコードのチェックも忘れずに。さあ、これで WordPress をインストールできます。サイト設定から取得したドメインを選択しましょう。ツールの CMS インストールの項目で WordPress を選んでください。表示された画面で購入したドメインを選び、 CMS インストールを押せば完了です。5分ほど待てばインストールも完了です。 WordPress の初期設定をしよう。購入したドメインをブラウザで表示します。私の場合はそれにつけても .com ですね。入力すると初期設定の画面が出てきます。ここで先ほど作成したデータベースの名前とパスワードなどを入力します。 Excelia ではデータベース名とユーザー名は同一、ホスト名はローカルホストです。テーブル接頭時は一応セキュリティ強化の目的で好きな文字を使いましょう。データベースの次はホームページ自体の情報を設定します。サイトのタイトルのほか、サイトを編集する権限を持つユーザー名、サイトを編集するためのパスワード、メールアドレスの設定があります。検索エンジンでの表示の項目は、サイトが検索に引っかからなくする設定でして、初期設定が完了するまで人に見せたくない場合などにチェックを入れます。ただ、後で外すのも忘れずに、検索サイトに引っかかるかどうかはアクセス数の精子を上げます。ここまでの設定を完了すると、WordPress へのログイン画面が現れます。そこに先ほど設定したユーザー名、またはメールアドレス、そしてパスワードを入力することで、WordPress の管理画面にアクセスできます。さあ、ここまでで WordPress のインストールを完了しましたよ。ハローワールド。WordPress のトラブル事例。私の場合、今回の動画作成の過程でこんなエラーが出ました。作成したブログに投稿しようとすると、公開に失敗しました。正しい図損スレスポンスではありません。と表示されてうまくいかないのです。なんでやねんと再インストールしたり、あれやこれやしても解決しません。それで気がついたのが、原因がこれでした。2021年4月時点で、WordPress が PHP 8.0 に対応していない。なんでやねん。とりあえず PHP 7.0 にすれば解決します。WordPress では PHP 7.4 でなければ使えないプラグイン機能もありますが、プラグインやテーマによっては PHP 7.0 でなければ使えないケースが混在しています。なので一旦 PHP 7.0 にしてから、これから作る自身の環境をもとに試しながらバージョンを上げるといいでしょう。
これには正直参りました。これで投稿できました。やったぜ。あとよくあるのがプラグインなどの更新時にメンテナンスモードから戻らない事象です。そうなってしまうと通常の URL からは対応できません。この場合は Excelia のコントロールパネルからファイルマネージャーを開きましょう。メンテナンスファイルを消すのです。さすれば道は開かれん。ということでまとめです。本日はレンタルサーバーの選び方からワードプレスのインストール、そして初期設定までご説明しました。少なくともこの動画の通りやっていただければワードプレスでブログを立ち上げられるでしょう。ただまあ特に契約ごとについては自己責任でお願いしますね。さてエンディングです。ここまでの解説は吉野川葛葉が務めさせていただきました。いかがでしたか？もしお役に立てたなら高評価とチャンネル登録をよろしくお願いいたします。もう一度言ってみましょう。高評価とチャンネル登録をよろしくね。ああそれにつけても金の欲しさよ。ということでまたお会いしましょう。それでは皆様ごきげんよう。